皆さんこんにちは。私はインドネシアのバンダーチにあるアチェコミュニティアート代表を務めるパンリマです。8月22日、気仙沼インドネシアフェスティバルが行われることをとても嬉しく思っています。一言でインドネシアといっても簡単に想像できない人がたくさんいると思います。そしてアチェでも気仙沼を知っている人は少ないです。そのために今回我々はオンラインを通じてこのフェスティバルに参加したいと思っています。気仙沼とアチェは同じ津波を経験しています。国とか文化とか使う言葉が違ったとしても同じ体験をして同じ記憶を伝える者同士、これからもお互いに頑張っていきたいと思っています。フェスティバルではいろいろな企画がオンラインを通じて参加できることを期待しています。8月22日は再生の若者たちオンラインでバンダーチェから参加したいと思っています。とても楽しみにしています。頑張ってください。では8月22日期待してます。